Okay, ready? Here we go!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  Alright! おはようございます。おや、さあ今回車中泊した場所はこのようなところですね。めっちゃもやがかかってます。もう視界最悪、海も全然見えないぐらい雲の中にいるみたいな感じだ。さあでは朝散歩、朝散歩、略して朝散歩。これ何？じゃなかった。展望台やってきました。はい、はい、小鳥さん、もうあと2時間寝れたらいいけど。長い長い長い。ここは中須賀です。こちらの駐車場のトイレですね。すごくね、綺麗なトイレがあります。それから、外水道があるので、タンクとかにね、給水すごく取りやすい。で、駐車場も海側からね、センターとたくさんスペースありますので、すごくね、いいロケーションで泊まることができます。我が家はね、大型バスのスペースに泊めさせてもらいました。そして、カフェがあるんですね、ここ。このカフェは、こちらのカフェは朝ね、10時から夕方5時まで。メニューもめっちゃ豊富で、ソフトクリームがね、抜群に美味しかったです。そして、こうお店もね、海を一望しながら食べれる、そんなカフェになってます。ここの駐車場の名前が、あれ、なんつんだここ。これだ。ここは足毛先展望台。車中泊スポット、超絶おすすめの場所。さあ今日もワーケーション始めていきたいと思います。母ちゃん太ももをさらけ出して、仕事をしてるふりをしている母ちゃんです。で、出会い系サイトで新しい若いツバメを探しているということですけど、家族旅行なんでこんな感じでね、車の中でお仕事をするのが今週の木曜日までワーケーションで楽しんでいきましょう。ないね、そういえば。水冷たいのかな。水が多い。すごいね、水きれいだね。うん、きれい。何ここ、木漏れ日ロード。木漏れ日ロード。真ん中は多分ないと。あ、ここいいね。ここサーフィンのポイントです。できそう今日。ちょっとできなそうだな。夕方入りたいな、1ラウンド。あ、これだ。あ、これだ。RV パーク。キャンピングカー屋さんなんだ、これ。到着しました。RV パーク、道の駅橋上。それでは、入っていきましょう。おはようございます。さあ、到着しました。RV パーク、道の駅橋上。このような場所になっております。ちょうどね、日陰のところ、選べたので、ラッキー。
そして、各ブースですね、このように 100V の電源が来ております。そしてこちら、はい、今葵さんが出てきました。そこ何ですか？トイレ。トイレでした。こちらに簡易トイレが一つ、はい、ウォシュレットのトイレが、綺麗なトイレですね、あります。それとね、こちらのプレハブですけど、こちらを開くと、なんと、じゃん、洗面化粧台、それから同じくウォシュレットのトイレですね、綺麗なトイレ、完備されてます。ここで歯磨きとかね、洗面、ドライヤーなんかも使えますね。で、炊事ですけど、炊事はちょっとこちらですね、水道が取れるのはここなので。さあ、こちらですね、ここ何かなと思ったら、なんとこれ、ダンプステーションっていうの、キャンピングカーとかのトイレの汚水を処理するとこですね。で、流した後にこのホースでバーッとね、流してくださいということでした。ここ自体は流し場としてもね、洗い物とかも使えるそうです。実はこちら、キャンピングカービルダーの工場なんですね。なんと、何かあった時にね、相談できるのでめっちゃ安心です。それじゃあ準備しましょう。よし、いいのではないでしょうか。これでバッチリセットアップ、我が家ができました。次、これはね、向こうから3番、ここから電気を入れます。じゃん。これで注意したいのは、ドラムリールを残ったまま使うとね、これコイルになっちゃって発熱しちゃうので、必ずね、ドラムは全部出す。これ基本ですね、電気の。特に今回エアコンを使うので大容量の電気を消費するので、そういう時は全部引き出しまして、これで100ボルトをプラグイン。よし、これで基本1泊2000円です。電源は1000円、エアコンを積んでる場合はね、電源1日2000円ということですんで。さあ、お世話になります。さあ、今日もワーケーション仕事する母ちゃんと隣に、あ、宿題やってますかね。 iPhone いじっとるかな。あちらでもね、宿題やってる息子が iPad で遊んどるかな。てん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 、今日は野沢菜納豆ご飯がランチです。母ちゃんはさらにそれにカップラーメンを食べる。めっちゃ食うなおい。何あれ、歌舞伎島だって。歌舞伎島、ここ観光地だね。到着しました、八戸市水産科学館。さあ、今から行くのはこちら、八戸市水産科学館マリエントです。やってきましたね、行ってみましょう。まずは階段で随分上がるのね。わあ、すごい音色、風鈴が。父ちゃんも来てよ。やだよ。ここでちゃんと勉強できるからね。勉強しといてよ。安い。中学生、小学生、100円。青、100円だって、ここ。すごいリーズナブル。じゃあ楽しんでね、二人とも。バイバイ。バーイ。いってらっしゃい。楽しんでね。バーイ。さあ、今日は銭湯入ります。八戸銭湯オールウェイズ。八戸銭湯オールウェイズ。小鳥さん、お風呂入ります。大人450円、子供150円。安い。いいお湯だった、いいお湯だった、いいお風呂だった、最高。銭湯とは思えない超デラックスな銭湯、つまり銭湯。イエーイ、今夜はバーベキューナイト、乾杯、みんな乾杯。トレーラーバンライフ2日目の夜は、RV パーク、まあ、ここから4日間ね、RV パークお世話になるんですけども、まず早速焼きます。あ、
焦げちゃった。失敗。はい、どうぞ。うまい？うまい。やみ？はい、うまいこと言いますよ、母ちゃん。3、2、1。リシルの味がする。おやすみ、妻。おやすみ。おやすみ、キッズ。おやすみ、キッズ。おやすみ、キッズ。Dude, that father is 10 and permed!